霞が天下り正幸です。さあ本日はこちら霞が関にやってきております。さあもう6年ぶりぐらいですかね、もう国家公務員をここに辞めて、国家公務員を辞めて、ね、YouTuber を志してからもう6年ぐらい経っておりますが、久しぶりにやってまいりました。いやー、やはり YouTuber として長くやってると、やっぱ国家公務員の安定性というのはやはり年々ね、重みを増しているというか、羨ましさを感じているんですが、さあ時間が戻らないかなというところで、なに時間が、これは一体、あーなに、ここは一体、これは霞が関にいたはずだよ。なに、巨大なリンゴが、ここは一体、あーリバース1999、あの定期のタイムリバース RP、今年ね、自然勝利が始まっていた。というわけで、リバース1999は今年2023年リリース予定のタイムリバース RPG だ。アンドロイド、iPhone、そして PC で遊べる感じになっているぞ。時間が逆行する異常現象、ストームの謎を明かすべく、タイムキーパーとして主人公は様々な時代を仲間と共に調査していくぞ。手袋を装着する。
1人10分までだからな。さあタイムリバース RPG リバース199、配信開始はね今年らしいが事前登録が始まっているからな、多分もうすぐなんじゃないか、楽しい。